ジエです。今回の動画はですね、ギターの指板を理解して、指板上の音をすべて覚えてしまおうという動画になっております。あなたのレベルに合わせた場所からスタートしてください。ゆるでもチャンネル。ロックギターの魅力というと、アカデミックな教育を受けなくても、割とそれ風に弾けてしまうっていうところだと思うんですけども、それゆえに、このギターの音がどこに何の音があるのかっていうのを知らないままずっと弾いてしまうっていうことはよくありますね。恐るべきことに私も、指板上の音がわからないまま仕事をいただくという、すごいことになっておりましたけども、いやもう、恥の多い音楽人生を歩んでまいりました。皆様は恥ずかしい思いしないように、この指板の音をしっかりまずは最初覚えて、そこからギターを理解していきましょう。特にギターを長く続けたい方、プロになりたい人とか、ギターで飯食っていきたいっていう人は、これはもう必須要素で近道です。でもこれいっぱいあるので、なかなかね、やる気が起こらないですよね。この覚えの悪い僕が覚えた方法で一緒に今日はもう完璧に覚えてしまいましょう。まず C、D、E、F、G、A、B、C。これはドレミファソラシドのことなのです。覚えましょう。それからギターの開放弦の音。開放弦。何も押さえない弦の音ですね。E、A、D、G、B、E となってます。チューニングの時にメーターに表示されるあれですね。はい。これはイタリア語で言うと、ミ、ラ、レ、ソ、シ、ミということなんですね。英語で言うと、E、A、D、G、B、E、家で地ビールと覚えるそうです。それでは次のレベルに行きましょう。はい、ここでは6弦の音の名前と5弦の音の名前を覚えていきます。ある程度5弦の音の名前、6弦の音の名前を覚えている方はこのセクションを飛ばしてください。また後でお会いしましょう。まず6弦はどうなっているかというと、6弦は開放が E です。その隣に F があります。アルファベット順に E、F、G、A と進みます。 E、F、G、A、B、C、D とアルファベット順に進んでいきます。開放が E、 その隣1フレットが F になります。この隣同士の音のことを半音と言います。 E の半音上が F ということです。そこから順番に F、G、A、B とこのポジションマークに沿って進んでいきます。 E、F、ここからポジションマークに沿って G、A、B と進んでいきます。 B まで来たら今度8フレット隣ですね、 C になります。ここも B と C は隣同士ですので、これは B の半音上が C ということになります。C が6弦8フレットというのを覚えてください。そこからまた全音ずつ C、D、E といきます。ドレミ。12フレットでちょうど開放弦と同じ音になります。E ですね。オクターブ上の E です。で、ここからまた E、F、G と進んでいきますけども、これは開放弦からの音の並びと同じですので、この12フレットより先はもう覚えなくていいです。はい、それでは声に出して一緒に弾いてみましょう。6弦開放、E、F、1フレット。ポジションマークに沿って3フレット G、A、B、はい、隣が C で1個飛ばしで G から D、E ですね。 E と F の間、それから B と C の間が隣同士、半音同士ということです。それさえ覚えていれば A、B、C とアルファベット順に進めば音は見つかります。それでは私が言う音を6弦で探して弾いてみてください。6弦の G、はい、6弦の B、 6弦の F、 大丈夫ですか？はい、続きましてこの F から G の間、はい、ここの間にも音がありますね。これを何というかというと F から半音上ということで F シャープと言います。 F、
F シャープ G ですね。でまた G の半音上ということで G シャープと言います。 G シャープもしくは A の半音下という意味で A フラットとも言います。 F、F シャープ、はい、この F シャープも G から言えば G フラット、 G が半音下がったという意味ですね。フラットは半音下がるという意味です。フラット下がると覚えてください。シャープは半音上がるという意味ですね。 E、F、F シャープ、G、G シャープ、A、A シャープ、B、C、C シャープ、D、D シャープ、E となります。はい、降りていきます。E、E フラット、D、D フラット、C、B、B フラット、A、A フラット、G、G フラット、F、E となります。ここまでガチガチに覚えるのしんどかったら、まずは E、F、G、A、B、C、D、E、これは覚えましょう。そのうち間の音も覚えることになります。はい、ここからは5弦の音の名前を覚えていきます。開放は A ですね。6弦の5フレットと同じ音です。5弦の開放が A、 アルファベット順に A、B、C、 B と C はここでも B と C は半音同士です。隣同士ですね。 A、B、C で、ここからポジションマークに沿っていきます。 C、D、Eで、8フレット、E と F が半音同士ということですね。E と F、E、F、B と C。この2つが半音同士ということです。E、F、G、A。で、12フレットでオクターブ上ということなので、ここまで覚えれば、これと同じものがここから先にあるので、とりあえずは覚えなくてもいいです。C から D。この間はそうですね、 C シャープですね、もしくは D フラットということになります。それではちょっと練習してみましょう。5弦の音の名前今から言いますので、一緒に弾いてみてください。5弦の A、 大丈夫ですか。 C、 5弦の E、 5弦の FE の隣ですね。5弦の D フラット、 A、B、C、D のフラット、ここですね。こんな感じで探していく癖をつければすぐに覚えられます。で、覚えれると、例えば一つのコードを覚えたら、ちょっとチューニングおかしいですね。はい、例えば F というコードを覚えたら、ここが F ということなのでA のとこに持っていけば A になります。半音下がると A フラットっていうコードになります。これで12個コードを覚えたことになります。例えばこの F というコードを中指を外したら F マイナーっていうことを分かっていれば、 G マイナー、 A マイナー、 B マイナーっていうことが分かります。ぜひとも覚えてください。ここからは6弦も5弦もある程度は覚えてるぞという人、探せばわかるぞという人、さらにこの指板上の音を理解して全部の音をパッとわかるようにしていきましょう。6弦の音の名前がわかれば、例えばこれ A ですね。このオクターブ上がこういう形であります。これで4弦もわかることになるんですね。例えば4弦の G はどこでしょう。6弦の G が分かれば、ここに4弦の G があります、はい、6弦が分かれば4弦も分かるということですね。さらに、はい、1弦と6弦同じ音なんですね。これのさらにオクターブ上がここにあります。なので6弦を覚えた時点でもう1弦覚えちゃってるんですね。もともと覚えていた6弦と5弦に加えて4弦、1弦覚えたことになるので、あとは3弦と2弦だけです。もう少しですね。3弦は5弦の音さえ分かればオクターブで探せますね、はい、さっきと同じようにこういう形で同じ音があるので、
5弦が分かれば3弦の音の名前も分かるということです。さらにさらに C っていうコードがあります。このコードの構成音はドミソドとなってます。ということはドド2つありますね。なので5弦が分かれば2弦も分かるということなんですね。この C のコードフォームで例えば指を使って5弦と2弦を弾いていきますね。同じ音です。はい、こうやって探せば2弦も分かります。5弦が分かれば2弦も分かる。さらにこういうフレーズがあります。はい、これよくやるフレーズなんですけど、これ覚えましょう。こことここのチョーキングは同じ音です。よくやるフレーズなんですけど、っていうことはこれチョーキングじゃなくてスライドすればここに同じ音があるということですね。こういうフレーズをもう作っちゃって、覚えてしまえばいいと思います。一気に4つ鳴らせますね。A だったら G だったら、はい、5弦から探します。 G だったら、はい、この C の形のコードそのままの形にすれば2弦も分かりますし、で、5弦と3弦オクターブの関係で探すことができます。フレーズにしましょうか。こういうフレーズ作ってしまえばすぐに覚えれます。 F だったら、はい、FFF と鳴らしました。 E だったら EEE と鳴らしました。6弦からやってみましょうか。 A だったら、はい、こうやってコードとかフレーズを使って覚えれば、すぐに指板上の音が覚えれますし、指板の音の仕組みがどうなっているのかっていうのもだんだん分かってきます。ジグリグリグリママイエー、石鹸の匂いがする。これだけではないんですけども、何か手がかりになるかなと思いますので、まだ不安な人はまた一から最初から動画を見直してみてください。それでは最後までありがとうございました。